今回は字は書きません。どうも皆さんこんにちは、文鎮です。今回は書道師範の私がこれだけは本当に伝えたい字が上手くなるためのたった一つのマインドをお話ししていきます。書道をですね、20年以上もやっていると、よく周りの人からこんなことを言われます。何歳から書道やってるの？私もなってたんだけど中学上がる時にやめちゃったとか、でも字は上手くなりたいんだよね、書道を習ってみたいんだけどね、みたいな。でそれを聞いた僕は、僕でよければ教えましょうかとか、書道教室に行ってみたらどうですかとか、答えるんですけども、そうするとですね、ほぼ決まってもう 99%、言い過ぎですけども、ほとんどの人口からですね、このように返ってきます。でも今からじゃもう遅いんでしょ？この年から始めてもう遅いんじゃない？っていう、言っちゃったなみたいな、なんで自分で決めつけちゃうんだろうみたいなんですね、思いますよ。もうね、そこでね、試合終了なんです。もうピッピッピーですよ。もう甲子園だったらうわーですよ。はい。そもそも誰が遅いって言ったんでしょうかね。なんかそういうデータとかあるんですかっていう、なんかもうみんな誰かに刷り込まれてるんじゃないかって思わざるを得ないレベルで、本当に同じように皆さんおっしゃるんです。だからこそ僕はこの20年以上書道やってきた中で、こういう書道の師範という立場からですね、これだけは本当に皆さんにぜひ伝えたいことがあります。それは字を上手くなるのに遅すぎるなんてことは絶対にありません。もうこれだけはですね、本当に伝えたい。もう他の動画なんかどうでもいいぐらい本当にこれだけは心の底からって名前っちゃった、心の底から皆さんにお伝えしたい。もうこれを伝えるためだけに YouTube を始めたと言っても過言ではありません。逆に皆さんにこのことに気づいてほしいからこそ、僕は YouTube という比較的この個人のバックグラウンドにとらわれないというか、インターネットにアクセスできる人なら誰でも触れられる媒体っていうのを通して、文字のアドバイザーなんて銘打って発信をしてるわけなんですね。で、皆さんの日常生活の中で少なからずですね、もう少し字がうまかったらなと思う場面がまだまだあると思うんですよね。例えば友達の結婚式に呼ばれちゃって、もういつも祝儀袋がもう金は取られるわ、字は晒さなきゃいけないわみたいな。あとはお子さんがいらっしゃる方であれば、子供の学校からプリントをもらってきて、保護者としてちょっと一筆書かないといけないとか、そういうシチュエーションとかいろいろ考えられると思うんですけども、これだけね、スマホとかパソコンとかいろいろ普及している現代でさえも、やっぱり自分が書いた字を人に見られるっていう状況って、まだまだ存在しうるのかなっていうのは思っております。先ほどもう少し字がうまかったらなっていうことを思うっていうふうに言ったんですけども、いいんです。少しでもうまくなればね、それだって紛れもない上達というかご自身の成長ですよね。何もですね、みんな書道家、書家と呼ばれる人たちのように達筆である必要はないんですよね。それはそうですよね。字を練習して過去の自分とか、もしくは昨日までの自分とかよりも今日の自分、今の自分の方が字がうまいね、素敵なことじゃありませんか。本当にそう思いますよね。どこぞの選挙演説だよって突っ込まれるかもしれないんですけども、それだけですね、僕の思いが強い部分になります。あとね、もう一つだけ皆さんにお伝えしたいこととして、字が上手くなるっていうことに関しては言えば、才能っていうものは必要ありません。必要ありませんっていうふうに言い切ってしまうと、若干語弊はあるんですけども、才能は必須とか、才能がないと字は上手くなれないなんてことは全くありません。例えばですね、皆さん初めて自転車に乗れた時のことを思い出してみてください。目の前に自転車用意されて、いきなりまたがってですね、ハンドル握ってペダル漕いでみたら、スイスイ漕げちゃいましたみたいなことってありましたか？まずないですよね。自転車にね、またがることぐらいはねできたとして、そこから漕ぎ出すっていうことがまず最初の関門ですよね。で、
仮に漕ぎ出せたとしても、バランスを崩さずに乗ることっていうのはまた大変なことですよね。でも皆さん今自転車普通に乗れますよね。なぜでしょうか。それはどうやったらバランスが取れるのか、どうやったら安全にこう曲がれるのか、もしくは止まれるのかっていうのを皆さん知ってるからですよね。逆にそれらを知らない、もしくは経験していない状態のままでは、いつまで経っても自転車には乗れるようになりませんよね。このことって才能関係あります？実際にね、初めて自転車乗って、練習してね乗れるようになるまでの時間って、多少はね個人差あると思うんですけども、でもそれなりに練習すれば乗れるようになりますよね。これはですね、字にもこれと同じようなことが言えると思います。僕が考えるにですね、字がうまく書けないっていうのは、字をどのように書いたら綺麗に見えるのかっていうことを知らないっていうことだと思っております。逆にどうすれば綺麗にかっこよく見えるのかっていうのを、ポイントを知っていれば、あとは練習すればいくらでも上手くなります。で、練習を重ねていくと、なんて言うんでしょう、ある種の感覚、センスめいたものが芽生えます。そうするとですね、自然とこの字はここをこうしたら綺麗に見えるんじゃないとか、ここまでやっちゃうとちょっとやりすぎだよねとか、そういうことがですね、自然に普通に当たり前のように頭に浮かんでくるようになると思いますね。その段階までいったらもう皆さん字をデザインしているっていう風に思っていただいていいと思います。字をデザインするって、もう皆さんデザイナーですよ。僕はですね、YouTube を通して、いろんな漢字、ひらがなの書き方、お手本書いておりますけども、でも僕は全部の漢字を皆さんに説明することはできません。というのは時間的、労力的にですね。ただ大抵の字に共通してこう使えるテクニック、ヒントみたいなものをお伝えしていきたいと思っています。ポイントとか理論ですね。だから今後も YouTube を通してですね、少しでもこう字を書くことに関して、ちょっと苦手意識とかコンプレックスみたいなものを抱いている人に対しては、それをなんとか軽減してあげられたりとか、あとは皆さんの中に眠る美文字への憧れみたいな、多分どっかしらであると思うんですよ。普段意識しなくてもですね。汚いよりは綺麗な方がいいじゃないですかっていうね、そういう皆さんの中に眠っている気持ちみたいなのを呼び起こしたりとか、そうすることで少しでも多くの人の字に対する悩みみたいなものを解決していけるように今後も頑張っていきたいと思っております。ぜひですね、これからも僕の動画見ていただけると非常に嬉しいです。今回はですね、この辺にしておきたいと思いますけども、もし今回のお話で共感いただけたら、引き続き僕の動画を見ていただけると、もう絶対って言ってしまいます。僕の動画を見て字を真似して練習すれば必ず変わります。必ず上手くなります。もうそれはもう絶対です。保証します。なのでしっかりですね、何回も繰り返してみてですね、とにかく練習してみてほしいと思います。僕もですね、難しい言葉は使わないように心がけてます。本当に誰でも分かるような言葉で、皆さんに伝えようといろいろ考えておりますので、たまにですね、こいつちょっといい加減なっていうか適当だなみたいな思うかもしれないんですけども、それもこうちょっと親しみみたいなものを持っていただければ、ありがたいかなと思っております。はい、じゃあ、この辺で終わりにしたいと思います。皆さん引き続き応援よろしくお願いいたします。ではまたお会いしましょう。文鎮でした。